皆さんはじめまして、ファッションデザイナーの石川俊介です。Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lawler, king, but they're not aware of it. 石川さんって何者なんですか？ファッションデザイナーです。20年ぐらい洋服作りをずっとやってますね。一番好きなのが生地を作っていくところのもう根っこの部分から自分でやるのが大好きで、自分で原料を探してくるところからスタートしていって洋服を作るみたいなことをやってるタイプのデザイナーですかね。一度コーヒーショップを2012年から3年にかけて眺めろに出してみたんですね。コーヒー屋さんの人たちがみんな農家まで行って実際に農家で収穫してるところを見たりとかでテイスティングとかやってコーヒーの豆仕入れてくるとかってやってるのに、自分の本業である洋服考えた時に全然できてないなと思ってですね、僕素材のことを実は何も分かってないじゃんっていう気づきがあったんですね。でこれはちょっと見に行かないとダメだなと、自分で原料を探すぐらいのことやっていかないとダメだなっていうのがその時に感じたことで、そこから何年かちょっとかかっちゃったんですけど、実際できるまで多分そこまでやってるデザイナーっていうのは世界的に見てもあんまいないんじゃないかなという気がしてます。じゃあ1枚目、すいません、にやけ顔の写真で申し訳ないんですけど、はい、ペルーってリマっていう首都があるんですけど、首都から上の部分砂漠で、ペルーっていうのは皆さんナスカの地上絵とか分かると思うんですけど、もうほとんど砂漠じゃないですか、景色が。砂漠の地帯でコットンが取れるんですね。ペルーでも昔はコットンよく作ってたんですけど、最近はコットン栽培があまり行われなくなっちゃったんで、その砂漠地帯でもう一回コットン作りを復活させましょうよっていうのに僕も関わって一緒に動いてまして、これはそのテストで収穫したコットンですね。現地のコットン作ってる人たちってこれやらせたがるんですよ。収穫したことがわーっと積んであると必ずその上に乗れって言うんですよ。で毎回僕基本的に断るんですね。でこの時もこれ一緒にやってるペルー人のおっちゃんがいるんですけど、そのおっちゃんが俺の写真を撮ってくれって言ってコットンに埋まってるところとかバンバン写真撮ってあげてて、お前も寝ろって言われて、半にやけなのはこれやらされてる感が出てる半にやけの顔ですね。2枚目はこんな写真ですね。これもコットンなんですけど、これ同じペルーなんですね。でさっきは砂漠っていうお話をしたじゃないですか。ペルーってすごい面白いところで、砂漠もあればアンデス山脈を越えた向こう側ってジャングルなんですよ。で有名なブラジルのアマゾン川の源流って全部ペルーにあるんですね。面白くて、畑を現地の人たちがやってるんですけれども、もう畑って言ってもめちゃくちゃいい加減な畑なんですね。キャッサバも埋まってれば、サチャインチって今スーパーフードで有名なやつも埋まってれば、バナナも植わってるし、いろんなものごちゃ混ぜで植えてるんですよ。自分たち食べるものとか。その中で一緒にコットンも育ってですね。ここの繊維はどちらかというとちょっと短め。この写真はこれ白いコットンなんですけど、ここはねブラウンのコットンとか色がついたコットンとかも育ててて、それはそれで面白いものができるんで、これも現地直接買いに行ってそのジャングルに住んでる人たちと話をして、それでいろいろものを作るみたいなことをやってるんですね。これ全員現地の人？一人だけ僕混じってます右から2番目ちょっと混じらせてもらってるんですけど、いわゆるガウチョって呼ばれる人たちですね。南米のカウボーイたちなんですね。かっこよくて、僕もベレー帽基本的に大好きなんで、ベレー帽をかぶって写真撮られたらすっかり馴染んじゃったんですけど基本的には牧場で働いたりして、牧場ぐらいしかないんでほとんどで、そこで働いて羊を馬に乗って追う、それがガウチョという人たちなんですね。で彼らが羊を追ってて、ここで羊育ててるんで、僕はその羊の毛を買いたくてここに行ってきました。アルゼンチンのバーベキューがあって、羊とか開き状態、アジの開き状態で子羊開いて串刺しにして焼いたりするんですね。多分世界で一番うまいって言われてて、アルゼンチンの羊ってめちゃくちゃうまいんですよ。牛が美味しいって聞いてて、牛美味しかったんですけど、牛と羊両方出されたタイミングがあって、僕もともと羊ってそんな得意じゃなかったんですけど、その時は羊ばっかり食ってました。めちゃめちゃうまい。じゃあ4枚目、今の続きです。オーガニックウールで、これなんで言ったかっていうと、僕オーガニックウールを探してたんですね。でオーガニックウールってすごく難しくて作るのが、なんでかっていうと、まずは羊たちをなるべく自然な環境に近いところで育てないといけないっていうのがあるのと、なるべく牧草とかもできれば自生するもので
食べさせた方がいいですよねっていう考え方があると、すごい面積ないと自生した草だけでって育てられないんですね。アルゼンチン、さっき言ったみたいに面積めちゃくちゃ広いんで、羊1頭から2頭に対して東京ドーム1個分ぐらい面積あるんで、アルゼンチン南米だったらオーガニックウールあるだろうっていうところから調べていって、でこれは収穫したウールを全部固めて置いてる状態ですね。これはまだ日本に入ってきてないものでしたし、僕が見つけたっていうところもあってめちゃめちゃ嬉しかったです。これアルパカ、これ全部なんか写真南米ばっかりになったんですけど、ペルーって砂漠がありますよ。で山を越えるとジャングルがありますよっていうお話をしたんですけど、その間がアンデス山脈なんですね。で高いところだと標高 5000m 超えてるような山なんですけど、今のこの牧場はだいたい標高 4000m ぐらいのところにある牧場で、ここに行くとアルパカがいっぱいいるんですよ。高山自体標高 4000m ですよ。富士山より高いとこ、野菜もちろん育たないし、で羊とかもちょっと高度高すぎてあんまり育たない、牛とか無理ですしっていうところで、一番高山地帯に強い動物がアルパカなんですね。でそこに、アルパカをまた専門でやってる会社が大きな牧場みたいなものをやってたりして、これはそこの毛刈り工場、毛刈り場の毛刈りをしたばっかりの毛刈り見せてもらって、アルパカですね。現地の人に教えてもらったじゃないんですけど、一番まずかったのはアルパカですね。アルパカ死ぬほどまずかったです。どんな味するんですか？もうね、臭い。もう一言臭いで、未だにトラウマになってるぐらいまずかったです。デザイナー、ごめんなさい、デザイナーです。デザイナーなんで、まず始めたのがマーカっていうブランドで、最初はちょっとレディースも少しやってたんですけど、途中からユニセックスになって、今メンズだけでも20年近くやってるブランドです。もう一つマーカウェアっていうブランドを2009年ですから、もう14年ぐらいになるんですかね。これはだんだん自分の年齢が上がってきて、でちょうど僕が40代に入るぐらいだったんですけど、少し大人めの洋服をやりたいなっていうので、始めたブランドです。でこちらの方がより素材とかにもこだわったものをやっていくっていうのでものづくりをしている感じですね。で一応2019年に今少し休止というか、続けてはいるんですけれども、僕の個人的なプロジェクトみたいになっちゃったテクストっていうブランドもやってまして、これに関しても原材料から自分で見つけてきたもので洋服を作っていきますっていうことをコンセプトにしてみたいな、今大きく3つで間もなくスタートするカシミヤのブランドっていうのを今年ローンチする予定で準備してます。今日はどちらかというと初回で僕が何やってるかのご紹介みたいな感じだったんですけれども、洋服のケアの仕方だったりとか、洋服の新しい楽しみ方みたいなことを提案できるようにしていきたいなと思ってます。機材系、ガジェット系がとにかく大好きなんで、その辺もねちょっとずつ絡めていきたいなと思ってます。今月モンゴル行ってくる予定になってますんで、また何かお伝えできればいいなと思ってます。自分が持ってるこの洋服気に入ってんですけど、これどういうものなんですかねみたいな質問あったら、コメントもらえれば、で写真もらえたりすると、いろいろそこでお話できることも出てくるかなと思うんで、その辺はコメントでもらえると嬉しいですね。チャンネル名ってなんていうんですか？これ○○○ですね。興味があることがいろいろあるんで、その時々のテーマをこの○○○の中に当てはまるテーマをやっていけばいいかなっていう感じで思ってます。ずっとやらないとなと思ってたんですよ。僕の作ってる洋服って非常に分かりにくくて、で形としてはすごいシンプルなんですね。何の良さかというと素材の良さなんですけど、その素材の良さを僕が常に店頭にいるわけでもないですし、なかなか伝えていけないなっていう思いがまず最初にありましたと。なんでそれはやっぱ動画で伝えていくのが一番いいんだろうなっていうところが元々のスタート地点で、かなり、マニアックなことをやってるんで、なかなか一般のお店に行ったりとか、例えばネットを調べたところで出てこないような情報をいっぱい持ってるなと思って、その中には一つは素材っていう話が、僕がお話ししたい素材っていう話もあるので、ブランクを意味する○○○ですよね。皆さん見てくださってる方の頭の中にある空白の部分にいろいろと新しい情報だったりとか面白いことを一緒に考えながら埋めていけるようなチャンネルにできればいいなと思ってます。でもこれ写真貼るみたいなんでここ貼っていきます。初回どうでした？ドキドキですよ。ちゃんと話したのかどうかが全然分かってないですね。ちょっと自分恥ずかしいからもうちょっと隠したいですね、これ自分ね。皆さんよろしければチャンネル登録、高評価、コメントなどよろしくお願いいたします。